さラストやっていこうと思うんですけれども、前回何やったかな、ロケット施設回ったりとか、まあ、あとトンプソンで人倒したりとかしてたんですけど、あれからですね拠点の方抜かれちゃって、リアルタイムで4日ほど経過してます。まあ、なので今ですねこのサーバーに自分のね、マイホームはなく、まあ、原人の状態からスタートということになります。で、まあ、覚えたレシピはあるんで、また一からね資材等を集めて拠点立てれば、そうだな、武器系とかねクラフトできたりはするんですけど、まあ、前回のねレベルまで持っていこうと思ったらちょっと、まあ、時間かかっちゃうんで、まあ、今から自分の拠点立てるぐらいのところまでパパッと飛んで、まあ、そこからねまた、サバイバルやっていこうと思います。やばい、出てきた。最悪。ラグ。よし、ワークベンチレベル2を設置。よし、1時間ちょっとで、まあ元通りっていうわけではないですけど、拠点も建てられて、そしてワークベンチレベル2も設置できました。まあこれである程度動きやすくなったかな。めちゃめちゃ暗くなってきやがった。とりあえず青のキーカードだけ持ったんですけど、ウォータープラント行こうと思います。ヒューズ出ないとねモニュメントパズルできないけど、まああんま接敵しなかったからスムーズに進められたけど、一回死んでるんですよね。そこでスクラップ100弱ぐらいロストして、それが痛かったな。あそこはアクティブか。まあ今の段階でセミライはクラフトできるんだけどね。武器ボックス開けて SMG 本体出さないとトンプとかはクラフトできないんで。湧いてないかもしれないけどな、武器ボックスを開けたいっすね。武器ボックスか。ロッカー。ヒューズ来い。出た出た出た、これで回れる。よし。え、何あれ、奥で山火事みたいになってんだけど。あ、違う、夜が明けてきたんだ。朝日が上がろうとしてんだ。めっちゃ綺麗。わら箱しかねえ。リボルバー、赤のキーカードゲット。綺麗だな。いやこれ帰りたいけどな。帰れるか。注射器あるから行けるか。早朝だからみんな活発に動いてないことを願う。 SMG 系に出会わなければいける。撃たれてる。弓系に撃たれたな。お前か、撃ったのは。なんで邪魔してくん。
やめてくれ。何こいつら。よし、分解終わってスクラップ231。常勤があんま行かなかったな。無事帰宅。足音的にさっきの敵こっち行ったな。二人組か。今ロケット施設にやってきました。一応ここの近くにエリートボックス開けまくり用の拠点を建てたんですけど、ハズマットスーツがなくてモニュメントパズルが今いけない状態で、ロケット内にあるわら箱開けまくって出したいと思います。出るかわかんないけど、結構わら箱は湧いてるから誰も来てないって感じかな。出てくれ頼む。本拠にはね2着あるんですけどね、本拠まで取りに帰るのは少しだるいんで。サムサイトだ。どこ撃ってる？結構向こう側か。ん？いやおかしいな、気球撃ってるわ。あれ気球がスポンしたんだ。冷蔵庫。うるさいなぁ。人寄ってくんじゃん、これ。一応緑のキーカードだったり赤のキーカードはちゃんと拠点にあるんで、もう回れる体勢バッチシなんすけど、あとスーツのみ。この辺湧いてないな。湧いてないとこの方が多いかな。ないね。え？誰か撃たれてる人いるぞ。誰が撃たれてる？誰かが上で寝てんのかな？とりあえずわら箱開けて。たげられてんの俺？じゃないよな。いたそしてスーツは出ないっすね。防護スーツも出ないし、戦車うるさいんで拠点に帰ってきました。でもこの拠点に今ですねスクラップが639、そしてまあ部品系めちゃめちゃありますね。でもまあ武器とかは少ないかな。で、まあさっきの拠点の近くにこのロケット施設があるんですけど、さらにこの近くで炸裂弾がスクラップ100で売ってるんで買いに行きたいと思います。スーツなかなか出てくれないっすね。自動販売機これかな。これだ。炸裂買いましょう。アサルトライフルとか売り切れてるけど一応売ってたんだ。スクラップ500。無事拠点に帰ってきました。ということで炸裂弾リサーチしちゃいたいと思います。そして、前だれもリサーチ、昇降口もリサーチ、そして金属の窓越しもリサーチということで、まあ今回ね2拠点建てたんですけど、ロケット施設に近い方はアイテムをリサーチする拠点にして、で一番最初に建てた拠点は資材を集める拠点にしたいと思います。拠点抜かれてしまったけど再起動としてはいい感じの滑り出しになったかな。